今回はディズニーつむつむ編みぐるみコレクションの第6号のマリーちゃんが完成したので紹介します。今回マリーちゃんは今までのつむつむの編みぐるみとは違って、このヒゲみたいなこのふわふわの部分があるんですけれども、ここの部分のファーが普通の毛糸と違う毛糸がセットでついてきていました。このふわふわの糸を体に結びつけていくのですが、それがちょっと難しかったなと思いました。最初はすごく長い状態で、これを自分でカットするのですが、そのカットする長さも自分で決めないといけないので、調整が難しかったです。なかなか思い切って切れないんで、ちょっと微妙に長めのボサボサっとした感じのマリーちゃんになってしまいました。髪の毛とかもこんな感じです。見本よりかね、だいぶ長いですね。見本はね、こんな感じなので、ね、もうちょっと短くしなきゃいけないかなと思うんですけど、ちょっと失敗が恐ろしいので、もうこの程度でやめました。はい、ちょっと毛の長いマリーちゃんになりました。はい、正面はこんな感じ。マリーちゃんはお目目が青色です。で、お鼻がピンク。で、ヒゲが生えてます。まつげとヒゲは刺繍糸で刺繍するのですが、これが自分でだいたいこう、テントをつけて縫い付けるので、毎度のことながらなかなか難しいです。こんな感じです。ヒゲが全然左右非対称になってしまいました。ヒゲも難しかったですね、つけるの。そして、リボンはフェルトのリボン。縫い付けてあります。で、耳は三角形に作ってフェルトを貼ってから一部耳を折り返して縫っています。はい。こんな感じで結構ね、なので、こう作りとしては細かく考えられて作ってあるなって今回思いました。はい。左右ね、両方耳がちょっとだけ折り返してあって立体感があります。はい。で、横は、はい。体は真っ白で、一箇所だけピンク色の糸で編んでいます。一段だけです。なんで色替えすごい簡単で、今回のマリーちゃんも胴体だけならかなりサクッと簡単に編むことができました。で、お尻。お尻もふわふわのファーがついています。で、反対側、ね。で、お腹はどんな感じかって言ったら、はい、お腹もほぼ真っ白ですね。手足も真っ白です。はい。マリーちゃんは、色替えもすごく少なくて、とても簡単に作れたんですが、ただ、こうやってね、耳作ったりとか、リボンを作ったり、で、ファーをこう結びつけたりとか、こういう胴体が出来上がった後の作業が結構多くて大変でした。それ以外は本当に簡単に作れて、今回もこんな感じで、なかなか、まあまあ見れる感じに作れたんではないかなと思っています。次回は、第7号、ピグレットです。はい。こちら。ピグレットは色替えが結構たくさんあります。全体的にピンクなんですけど、顔の方のピンクと体の方のピンク色が違うのと、体の方の服に模様があって、こう、ラメ糸で、3回色替えが入ってるので、ね、かなりちょっと手間かかるかなって感じはします。でも、それ以外はまあ簡単かなと思ったり、これができればプーさんのお友達ができるので、早く作ってあげたいと思います。はい。では今回はディズニーつむつむ編みぐるみコレクション第6号のマリーちゃん完成しましたっていう紹介動画でした。ご視聴ありがとうございました。